ね、今までコンコちゃんをどこで活用しようかっていうので、ね、一生懸命考えてたんですが、もうね、最後はね、踊ってください。観客乱入全然 OK ですので、観客を収めてくださいね。あ、それはいけないですか。ということで、じゃあ、とりあえず1回目のステージの最後は、ね、ロックンロールの国道135号線のスレソング、ルート136で終わりだと思います。
ご飯をどんこちゃんに踊らせたら予想通り主役はどんこちゃんになっちゃいましたよね。やっぱりね、着ぐるみの力って大きいよね。しかも女の子の力大きいんだよね。ここでお産5人くらい演奏してるもんだ。15歳ですよ。ええー、やから僕で15歳ですよ。みんな15歳ですよ。みんな行けないでくださいね。ってことで、ね、お風呂上がりで休んでる方は大変申し訳ございません。うるさくて。この後17時、19時からまたやりますので、よろしくお願いします。